ベナスタルです、アミーゴーズ。どうも、PJLL のパハロンです。YouTube でご覧いただいている皆さん、グラシアスアミーゴーズ。ポッドキャストで聞いているみんなも、グラシアスアミーゴーズ。まだチャンネル登録してない、そこのアミーゴスは、今すぐチャンネル登録して、俺とアミーゴーズということで、よろしくお願いいたします。はい。いやーね。ついに開幕しました PJLL アウォード2021なんですけれどもね、まあ、前回は MVP 男子のお話をしまして、今回はベストバウトの話をしていきたいと思いますけど、まずは宣伝でございます。はい、まずはチャンネル登録お願いしますねっていうのと、概要欄見ていただくと分かりますけど、ツイッターありますからね、ツイッターの方の登録もぜひ、まあ、ツイッターの方がね、僕はリプライとかいろいろやりやすいので、まあ、そういうのもいいかなと思ってますね。でもう一つ、パハロンの家の話っていうチャンネルもありますので、ぜひそちらの方のチャンネル登録もよろしくお願いいたします。はい、という形でね、やっていきましょう。まあ、今日は PJLL アウト2021のですね、ベストバウト発表していきたいなというふうに思っております。まあ、東京女子にもね、素晴らしい試合もありますし、プロレスリングノアの方にも素晴らしい試合がありまして、まあ、なかなかね、皆さんもね、じゃあベストバウト上げてねって言われたら、まあ、迷ってしまうという部分は多かったのではないかなというふうに思います。はい、中島和彦 KO の60分ドローとかね、杉浦選手と田中選手のどつき合い花火大会とかね、杉浦藤田戦とかね、まあいろいろありましたよね。いろいろありました。まあ、山下伊藤戦とかね、東京女子で言ったらね、山下伊藤戦とかもねありましたし、まあどれにしたらいいのかなって悩んでる皆さんも多かったと思うんですけど、まあ、僕の中ではですね、意外とやっぱこれを超えてくるものなんていうんですかね、これが一番だったかなっていうのはやっぱ、まあ、ありましたね。はい、なのでね、そのベストバウトを皆さんに今日は発表したいなというふうに思っております。 PJLL アウォード2021ベストバウトは、プロレスリングノア日本武道館大会 GHC ヘビー級選手権試合、塩崎豪 VS 武藤圭司でございます。おめでとうございます。はい、ということでですね、まあ、先ほどもお伝えした通り、いろんな試合が、素晴らしい試合があってね、なかなか選べないというところあると思うんですけど、やっぱね、僕の中ではですね、結構ダントツだったかなと思ってます。はい、その試合内容だけではなくて、まあ、試合前ですね、挑戦表明するところから、その試合が終わった後の部分までを含めて考えても、正直ね、僕の中ではこれダントツでしたね。はい、とてもなんかそういう意味ではですね、本当は一つの作品ですよね。武藤さん的に言うと、この本当に一つの作品として、これはもうとんでもねえ試合だったなというふうには思っております。僕個人はですね、あんまりそのプロレスの試合のことをですね、作品とかね、言わない方なんですけど、言わない方だし、あんまりその作品と思って見てないっていう部分があるんですけど、この日本武道館大会の塩崎豪 VS 武藤圭司におきましては、いや、もう作品と呼んでいいレベルなのではないかみたいなね、映画にしようとなんか、ある種一つのショートムービーをこう見ているかのような、はい、本当に素晴らしい試合だったなというふうに思っています。はい、まあ、まずちょっとね、挑戦表明の部分ですけども、まあ、まずは武藤さんがですね、はい、ちょっと老いぼれちゃったけどみたいなね、こんな年の俺でも夢は見てもいいだろうみたいなね、感じの挑戦表明するんすよ。で、またこの言葉のチョイスがね、まあ、同年代男性といいますか、その年齢をね、重ねてきた大人においても、こんな年でも夢見てもいいだろうみたいな、っていうところ、
もうですね、非常にね伝わる部分だったかなというふうに思いますし、まあ、それに対して塩崎剛選手がいつ何時誰の挑戦でも受けるみたいなね、それがノアの GHC チャンピオンだみたいな感じの返しをするっていう感じで、これあのアントニオ猪木さんかいみたいな感じのね、なんか新日本プロレスノアなんだけど新日本プロレス同士のやり取りを見てるみたいなねところもあって、ちょっと面白かったなっていうのもありますね。でまあ本当だったらですね、まあ、興行をこう重ねていって前哨戦前哨戦前哨戦を重ねていって、まあ、いろんなバックステージコメントで徐々に盛り上げていくっていう状況ではありますが、まあ、コロナ禍の影響もありね、なかなかそういうこともできなかったと、まあ、そういう状況で迎える日本武道館大会という形に、ね、なりましたねというところでございます。そしてまあ試合というところなんですけれども、まあ結果としてはですね、武藤敬司選手が GHC ヘビー級を体感というところでね、まあ、衝撃も走りましたよね。58歳でチャンピオンになるというところの衝撃も走っていたりはするんですけれども、やっぱねこれはね試合としてもね素晴らしかったなというふうに思います。まあ、全体的に見ればもう武藤敬司の試合だったんですけれども、はい、もう塩崎剛推しのね僕がね武藤敬司にあの全部魅了されてしまうっていうですねそれぐらいまあ素晴らしいものだったかなというふうには思ってますね。でこう武藤さんはですね、人工関節にして、まあ、MVP の動画の時にも言いましたけど人工関節にして、ね、もうムーンサルトなんか飛んじゃダメだよと、膝壊れるよ本当にみたいなね、状況で挑む、ね、GHC の試合というところだったわけなんですけれども、はい、そんな武藤さんがねその試合の一つのパターンの中にねそのコーナートップに登るシーンがあるんですよね。だそれを見た我々はですね、えっつって、これ武藤敬司飛ぶのみたいな、えムーンサルトやっちゃうのみたいに思わされるわけですよ。でその上に登っている武藤さんね、これ見直してもらうと分かると思うんですけど、やっぱりその時の武藤さんのねその表情ね、こう飛びたいけれど飛べないみたいなね、畜生みたいなのをちょっと英語で言ったりとかしてるんですけど、そういう表情とかもねあるんですよ実際その映像を見直してもらうとね。でやっぱりそのあのワンシーン、まあ、あの試合はもうなんていうかあのワンシーンだけで僕はもう惚れちゃうっていう感じなんですよね。だからそのね今まで華麗なねムーンサルトプレスとか、ムーンサルトプレスとかねラウンディングボディープレスと武藤さんの場合は言ったりするみたいですけれども、まあそういうね技をやってきた武藤敬司ね、なんだかんだあって人工関節の手術を受けて復帰してまたプロレスができるようになった武藤敬司がねムーンサルト飛んだらもうダメだよって言われてるのに、そのベルトをやっぱり取りに行くためにはねムーンサルトがいるっていうところで、その上がっていくんだけどねやっぱり飛べないっていう、あの一瞬にいろんなファンのいろんな思いとかをこうギュッてこう集中させることができたんじゃないかなと、思わせることができたんじゃないかなということで、まあ、あの一瞬もすごく素晴らしかったなというふうには思っております。はい、だってまあ普通にね、普通にですよ、一般的に考えたらこう技をやろうとしてコーナートップに登りました、でやらずにこうね降りてきましたってなったら、普通何やってんのみたいなあんた何やってんのって言われるようなね、こうシチュエーションというかシーンですよ、ね、だけどその武藤敬司が背負ってるその武藤敬司の生き様といいますか、まあ、その人工関節の話もそうだし、ね、そういうところを背負ってるものがあるからこそ、あのコーナートップに登った時に、例えば僕たちは武藤敬司のねその華やかな活躍に期待していたりもしたわけですから、まさか飛ぶのかっていう期待感と、ね、あ飛ばなくてよかったっていう安堵感だったりとか、あの登った上での一瞬のその武藤さんがあの瞬間に何を葛藤していたのかとか、そういったところにこう思いを巡らせる瞬間、数秒ですよ、数十秒かな、ほんと数秒、そんな数秒の間にそういう思いを巡らせることができるっていうのが、またこれねプロレスらしいなと、まあ僕の好きなプロレスってそんな感じなんですよね。その一瞬の間とかね、そういったところにこっち側の思いを詰め込めるっていうのね、とっても素晴らしいなって思いながら、まあ見てましたし、じゃあまあラウンディングボディープレスがね
あのムーンサルトプレスがねできないのに、じゃあどうやってムートゲージ勝つんだと、シャイニングウィザードだけやって勝つのかというふうに思っていたところ、フィニッシュがなんとね、あのフランケンシュタイナーで丸め込みっていう、ね、でその後そこでスリーカウント取るんだけど、ね、その後の塩崎豪さんのすげえ悔しがる表情とか、ああいうのもめちゃくちゃやばかったし、やっぱねこの試合はね素晴らしかったなというふうに思いながら見てました。そしてその試合が終わった後、まあ武藤敬司がねベルトを巻くわけですけど、ベルトを巻いてね、まあ、通常であればこうマイクパフォーマンスみたいなね、プロレスのね今のプロレスの主流で言えば今日はどうもありがとうございましたみたいな感じのマイクパフォーマンスで場を締めるという状況になるわけですけれども、武藤敬司はベルトを巻いたまま去っていこうとするんですよね。でその去っていこうとする武藤敬司の横に一旦来るのが清宮海斗なんですよ。このノアの未来と呼ばれている人物が、ノアのね絶対王者的な塩崎豪が敗れた後にノアの未来と呼ばれている選手がやってくるわけですよ、はい、でそこでお互い目線だけでやり取りをして、で これに関して もうこっち側ファンからしたらね、武藤敬司ね、武藤敬司に取られてしまったけれども GHC ヘビーが次に行くのが清宮海斗なのかと、ね、ノアの未来が取り返しに行くのかと、ね、これもまたこうエモいシーンだと思うんですよね、はい、そしてさっきも言ったみたいにマイクパフォーマンスで締めるわけじゃなくて、ただただ去っていく武藤敬司の背中を今度はリング中央に立った清宮海斗がずっとその視線を外さずに追いかけているっていうね、この状況ですよ。これはね本当レッスルユニバースとかでねみんな見てほしい場面ですけど、はい、YouTube の無料放送分にはそのね去っていく武藤敬司を見つめる清宮海斗とかがね映ってないんですけど、これをね見たらですね本当にすごいなと、一つの作品だなって完璧に思いましたね。そして花道の最後で武藤敬司がうわーっつって武藤ポーズするわけですよ。武藤敬司っつってビューっつって、ほんで裏にはけていくわけなんですけど、それをずっと清宮海斗は見つめていて、でしかもね偶然的にもそのタイミングで武藤さんのホールドアウトテーマ曲ですね、入場テーマ曲がデデデンって終わるんですよ。で終わってちょうどいいタイミングで終わると、いや完璧にこれ本当に作品っていう呼べる試合がねこう久々にねあったんじゃないかなと、あったし、その今も言ったようにそのワンパッケージとしてすごくよくできてるっていう、よくできてるっていう言い方もあれですけど、いろんな偶然が重なってああいうことになってるとは思いますけど、まあねこの一試合でですねこんだけ魅了できる瞬間があるというね試合もなかなかないんじゃないかなっていうのが、近年なかなかないんじゃないかなと、僕が見てる中ではまあなかなかないなと、まあ、まさしく昨年の、ベストバウトに挙げました、東京女子プロレスの坂崎優香 VS 水木戦とか、あれに近いぐらいの本当一つのドラマ性があって、はい、でしかもこれをマイクパフォーマンスなしでやり遂げるという、言葉で補完しなくていい、言葉で補完せずにやり遂げるっていうのはとってもすごいなって僕の中でやっぱ思ってるんですよね、はい、なのでその見る側にいろんな想像をねさせてくれる、まあ、試合中もそうだし試合が終わった後もそうだし、そういう試合ってねやっぱなかなかないと思うんですよ。なのでこう言葉でねレスラーのマイクパフォーマンスがあれば、そのレスラーがこういう風に言ったからこうなるんじゃないかって思うことはねできると思うんですよ。だけど何にも言わない試合の終わり方をするもんで、これはもう見る側にもういろんな想像をかきたてるというね
形になったかなというところも含めると本当にね完璧な作品なんじゃないかなというふうに思ってます。だからこれ、まあ、一応僕は現地にいましたけど遠征してたんで現地に行くとどうしてもその何て言うんですかね感情面でプラスに働くとかねいろんな要素があると思うんですけどこれまあ現地にいなかったとしてもこれはねまあ素晴らしい試合だったんじゃないかなと。まあでもねどうなんでしょうねアベマの解説とか聞きながら見てたとしたらまた別の感情が湧くのかもしれないけどいやーでもねいや最高の1試合だったなというふうに思いますね。これをねなかなかワンパッケージで見た時に超えていくのむずいんじゃないかなっていうふうに思ってますのでこれはねだからもうやっぱりそのノアが積み上げてきたものと武藤敬司が持っているものがすごく融合した奇跡的な試合だったのではないかなというふうに、まあ、僕個人としてはまあ思っています、はい、なのでね、はい、まあ、ノアは、ね、ノアを超えていくということでノア goes beyond ノアということでねまたこれを超えるようなですね素晴らしい GH 戦に期待したいなと。まあ、元日武道館がね、塩崎公 VS 中島和彦という、またね、ゴールデンカードはね、ノアのね、ノアのベストカードをね、やっぱ武道館で切ってきましたからね、しかもゴーさんのね、最初どうなるかと思った復帰戦大丈夫かよと思いましたけど、その後の試合見てるともうバンバン戻ってきてるみたいなんで、これはもう期待感を加速せずにはいられないっていうところでございまして、いやーねだから2021年のノアもねめちゃくちゃ楽しかったですけど東京女子もね2022年のノアもねより楽しくなるのかなと。塩崎剛選手も戻ってきて、まあ、コロナがね落ち着けば外国人選手も入ってくるかもしれないし、はい、そういうことを考えると本当ねこの近年のノアはねめちゃくちゃ楽しいので、まあ、ぜひ多くの人に見ていただきたいなというふうに思っております。まあ、皆さん のベストバウトとかねはまた別途ね動画としてご紹介しますけれども、まあ、僕のねベストバウトはねちょっと これしかちょっとなかったなと、はい、始まりから終わりまで試合内容も含め、ね、このファンの想像をかきたてるっていうね、うん、ものってねなかなかなかったんじゃないかなって思ってますんで、はい、僕のベストバウトは塩崎剛 VS 武藤敬司ということでございます。まあ、ぜひね皆さん のこの試合に関するね感想とかねありましたらねコメント欄で書いていただけたらなというふうには思っておりますのでよろしくお願いいたします。そしてチャンネル登録高評価の方もぜひお忘れなく。そして概要欄の方チェックしていただくとかありますけれども、まあ、私パハロンの活動を応援したいよって方は月1300円のスパチャ価格でメンバーになれますんでよかったらメンバーにもなってみてください。はい、そして PJLL オリジナルショップの URL もありますのでそちらの方から飛んでいただくとオリジナルグッズ購入することもできます。はい、そしてもう一つパーロンの家の話という YouTube チャンネルもねありますんでぜひそちらのチャンネル登録もよろしくお願いいたします。はい、いやーねこれ最高のベストバウトだと思いますね僕はね。はい、ということでねまた次回の動画でお会いしましょう。セニョスアミーゴスホーミーズクソ野郎ども。アースタルエゴ。アディオス。